皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、天皇陛下の即位の礼に際して渓谷からはイナギョン首相がやってくるという話題について掘り下げていこうと思います。イナギョン首相がやってくるということ自体については以前の動画ですでに取り上げているのですが、今回は彼がやってくることによって日韓関係が改善するかもしれないと、日本ではなく渓谷の報道においてはそのような期待が寄せられているということを掘り下げていこうと思います。一体何が面白いのかといったところについては、まずは報道記事をお聞きください。大統領府、対日関係改善に期待、首相の即位礼正殿の儀出席記に。天皇が即位を国内外に宣言する即位礼正殿の儀に、政府代表としてイ・ナクヨン首相の出席が決まったことについて、青瓦台は13日、反日関係改善に役立つことを願うとの立場を示した。青瓦台関係者は連合ニュースの取材に対し、政府はこれまで反日関係改善のためあらゆる努力を行ってきたと説明した上で、反日関係が悪化の一途をたどってきたにもかかわらず、対話を通じた問題解決が最優先であるとの政府の考えに変わりはない。イ首相の訪日もこうした努力の一環と話した。イ首相は今回の訪日を機に安倍晋三首相と会談する可能性が高いとみられる。そのため関係改善の糸口を見出すきっかけになるとの期待が青瓦台内で広がっている。このように渓谷首相が日本に来ることが決まったという報道がされているわけですが、では一体どのようにしてこの韓日関係を改善しようとしているのかという点について言及している記事があります。イ首相、安倍首相と焼酎の杯を傾けた縁。イナギョン首相が今月22日に行われる天皇即位式への出席を契機に、安倍晋三首相と会談する可能性が出ていて、両首相の長年の縁に関心が集まっている。首相は政府内の代表的な知日派に挙げられる。13日、総理室などによると、両首相は過去に公私ともに何度も会ったことがある。首相は昨年9月にロシア・ウラジオストクで開かれた東方経済フォーラムで、2005年、首相閣下が官房長官になる直前、ソウルに来られて雨が降る週末に焼酎を飲んだことを思い出すとし、14年前の2005年に2人が焼酎の杯を傾けた理由を初公開した。当時、イ首相は国会議員で、安倍首相は官房長官になる前だった。議員として訪韓した安倍首相が、中韓日本大使館に、英国の政治家と会いたいと要請して場が設けられ、イ首相ら主要政治家が出席したという。彼らはソウル・サムチョン学で食事したという。首相はこの席で、日本がハンセン病被害者保障で国別に違いを置く問題の解決を要請し、安倍首相は1年後に関連法律案を発議して問題改善に動いた。イ首相はその後官房長官になった安倍首相に会った席で、自身がお願いしたハンセン病保障与差別問題の解決に対して、約束を守ってくれてありがとうと言って謝意を表したという。一方、13日、青瓦台によると、首相は天皇即位式に政府代表として出席する予定だ。総理室はこの日、イ首相が安倍首相が主催する宴会に出席し、日本政財界の主要人物とも会談するだろうと説明した。両国首相会談が実現すれば、昨年10月、大法院強制徴用賠償判決で、韓日関係が急速に悪化してから初めて開かれる最高位会談となる。日韓の間には様々な摩擦が生じています。しかしそれらは日本が何かをしたから悪かったという話ではなくて、あちらの国に問題行動があったからということがまず引き金になっています。例えば、あちらの報道では未だにこれは経済報復であるといったような説明がされるのですが、英国をホワイト国から除外したのは、あちらの国において復活水素の扱いが間違っていたからというのが第一にあります。使用するよりもずっと多い量が輸入されているにもかかわらず、使途不明なものがたくさんあって、しかもその使途不明なものが一体どうなっているのかといったことに関して、再三と説明を求めたにもかかわらず、それらについては説明を一切しないままで過ごしてきたのはあちらの国です。ああ、あの国はもうまともな取り扱いはしないのだなということを受け取って、ホワイト国から除外したわけです。このホワイト国除外についてあちらの国では未だにこれは日本からの経済報復であるというような言い方を続けています。また徴用工に関する判決についても、
国際条約について全くこれを無視してあちらの国の国内法であるかのようにして取り扱い、最高裁の判決が国際条約の締結を上回る効力があるという具合にして全く国家間の約束を守っていないというのも一つの原因になっています。これらのような原因があるにもかかわらず、日本側が全て悪いという基本姿勢は変えずに日韓関係の改善があるのだというふうに受け取っているのは一体なぜでしょうか。その原因にあるのが、これまでも何度となく取り上げてきた日本の政治家たちの失言です。例えば鳩山元総理は、日本の側の方が悪いんだから謝罪を続けろといったことを言っていたりしますし、石破元防衛大臣なども同じようにして、責任は日本側の方に大きいのだよというようなことを何度となく発言していたりもします。また自民党の二階議員なども同じようにして、あちらの国の言い分をもっと聞いてあげるべきだといった具合にして、日本側の態度を改めるべきだというような発言などもしています。このような発言などもあって、日本の国内があたかもあちらの国の要望に応えて態度を軟化させるかもしれないという間違った期待をさせているという点はあります。しかし安倍晋三首相はこの問題に関して何か態度が変わっているかといえば全く変わっていません。以前からあちらの国の態度が問題があって、国際条約についてしっかりと守ってくださいという説明を何度となく繰り返しています。このような原理原則についての問題の話をしているにもかかわらず、今回イナギョン首相が来日することによってなぜ日韓関係が改善するのか報道記事があったわけですが、その日韓関係が良くなるかもしれないその理由として考えられるのが、イナギョン首相が以前焼酎を一緒に飲んだねというような全く関係のない話で日韓関係の改善を期待しているというのですから、全くのお笑い草です。当たり前の話ですが、以前お酒を一緒に飲んだからこれから仲良くしようねなどという話は政治上には全く意味のない話です。以前顔を合わせたからこれからも仲良くしねという程度の話であれば、外交というものが何か成り立つかと言われば、それは関係のない話です。全く初対面の相手であっても、互いの国益について話し合ってそこをすり合わせていくのが外交であり、以前一緒にお酒を飲んだ仲じゃないか、だから私の話を聞いてくれなというのは、全く外交の素人の書く記者としか思えません。そしてなぜこのように低レベルなことを書くような記者が日韓関係を期待しているのかといえば、それは外交上本来あちらの国が考えるべき問題について何一つ考えていない証拠だからです。例えば復活水素の行方について追跡調査をもう一度やったのかという問題について、あちらの国では未だに何も問題ないから調べる必要などないという態度を崩していません。同じようにして徴用工判決についても、もう裁判の結果は終わったんだからこれを動かすつもりはないという具合にして、全く問題解決に当たろうとはしていません。つまり問題解決のためにあちらの国の政府は何一つしていないのです。当然のようにして何もやっていないわけですから、以前酒を飲んだねというようなことぐらいしか期待できる要素がない人物がやってくるというのですから、これはもはや外交と呼べるものではありません。10月22日から天皇陛下の即位の礼が始まりますが、そこでイナギョン首相が拍手をするためだけにやってくるというような無様な姿を晒すのではないでしょうか。当然のようにして安倍首相はこの即位の礼に集まってくる様々な人物と会談を持たねばなりません。その中において何一つ手土産を持ってこないイナギョン首相と会ったとしても、まあお互いの意見を言い合ってそれで終了という形になるのではないかと私は思っています。皆さんはこのニュースについてどのような考えをお持ちでしょうか。ぜひともコメントを書き込んでいってください。それでは動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録してまた見に来てくれると嬉しいです。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。